大相撲秋場所10日目、17日、東京、両国国技館。大関、豊昇龍、立浪、は、西前頭4枚目、琴勝峰、佐渡ヶ岳、を押し倒し、6勝目を挙げた。大関、金王、佐渡ヶ岳、は、西前頭6枚目、オーストラリアの山、竹熊、を寄り切り、7勝目。関脇、阿炎、錣山、は、 東前頭5枚目、裏良、木瀬、にとったりで敗れ、負け越した。大関昇進を目指す全勝の大の里、二所の関、と、一敗の霧島、音羽さん、の関分け同士の一番は、相手の変化に対応した大の里が寄り切りで勝ち、初日から10連勝とした。霧島は2敗に交代、大の里は先々場所12勝、先場所9勝を挙げており、 昇進目安の三役で直近三場所三十三勝まで二勝に迫った。小結、平戸海、境川は西前頭筆頭、小猿、追手風を寄り切り、六勝目とした。小結、大栄翔、追手風は、西前頭二枚目、王鵬、大竹に引き落とされ、五敗目。前勝は大の里、二敗は霧島。 平幕の若隆景、錦木に、高安の4人となった。